なってからは、正面に向かって11人でスタジオで、なんか空間を作ってもらって踊るっていうのが初めてだったので、なんか結構初めてのミュージックビデオ撮影みたいな気持ちでした。 謎めいた感じをするだったりとか、ちょっとドキドキそわそわするようなフレーズがあったりとか、なんかまたイガールズでは新たな挑戦でもある、なんかそういったこう世界観でパフォーマンスを見ていただくのは初めてだったので、結構表現するのも結構何度か戸惑った瞬間もあったんですけど、まあなんか踊ってても笑顔にはなれないし、どうなんだろうねが話した時に、 やっぱりこう誰何を言われても、この痛みが好きだから私は大丈夫みたいな歌詞じゃないですか。多分自分の中に鋭い何かに対してのすごい熱い気持ちがあるから表現できる顔というんですか、なんかそういうのを意識しながら、曲の世界観が不思議な、こうなんかなんだろう、迷い込んでしまったみたいな世界観をパフォーマンスでも表現したいっていうので、なんか鏡を使ったパフォーマンスで、 悲しみは我慢できる、孤独は愛されたい、そこはなんかすごくドキッときます。なんか、なんかその愛がある中での抵抗して、こう絶対についてくる痛みっていうものを、こう表現してるので、そういうのを改めてなんか考えさせられる歌詞だなって。 痛みとか、なんかやっぱ夢を追う過程でも痛みってすごいいろんな場面がたくさんあるし、亡くなってほしいって思う痛みと、この痛みだけがその愛されてる証とか、やっぱそういうのって感じ方によって痛くも違ってくるものだと思うんですけど、ネガティブに考えるとやっぱり立ち止まってしまう一つの、なんだろう、
って蓄えて、ごまかさないで、本当にこれは自分にとってこうなんだなって理解していければ、もしかしたらいいものになるのかなとは。なんかこの今の傷というか痛みがあるからこそ、その何日か先とか、それこそ未来がなんか変わってくるんだよっていう風に、何かを作るための種なんだって思うようになったりとか、なんか自分が楽しんでる痛みを見つけてもらえたらいいなと思います。